初代登場から25年、満を持して登場。SHAWD 搭載の新次元スポーツカー。ホンダ、NSX、グループ3。駆動形式、MR。最高出力、7500rpm にて、576PS。最大トルク、3000rpm にて、59.5kgfm。全長、4613mm。全幅、2036mm。全高、1169mm。車両重量、1300kg。吸気形式、ターボ。2005年に一般生産終了となりながら、2012年にコンセプトカーとして登場した2代目 NSX。そして、2015年のデトロイトショーでは、生産型が正式にデビューした。アメリカでは、アキュラブランドにラインナップされる第2世代のホンダ NSX は、アルミニウムや超高強度鋼板など、この時有していた先進素材、そしてカーボンファイバーといった複合素材を用いた軽量なボディと、オールアルミ製の独立懸架サスペンションを持つ、ミッドシップのスーパーカーだ。コックピットの背後にマウントされるパワーユニットは、ドライサンプル直噴 V6 ツインターボエンジンと、モーターを内蔵した急速デュアルクラッチトランスミッションで構成される。そこに、前輪の左右に独立したモーターを持つツインモーターユニットを組み合わせた、電動式の 4WD システムを搭載。スポーツハイブリッド SHAWD と呼ばれるこのシステムは、駆動力だけでなく、減衰力も自在に制御するトルクベクタリングを可能にしていて、それがあらゆる速度域で、コーナリング時のライントレース性を高めるとされていた。また、低速域に電動のみで走行が可能になるモードから、サーキットで極限の動力性能を引き出すためのモードまで、4段階の走行モードに切り替えられるインテグレーテッドダイナミックシステムも備えている。なお、この車両は、グランツーリスモがグループ3のレギュレーションに合わせて特別にチューニングしたモデルである。